たいと思います。もうちゅくん。はい。はい、おはようございます。おはようございます。はい。ですね、今日は天気がすごいいい一日なんですけど、まあですね、妹の照井ほのかさんと、甥っ子の、はい、よろしくお願いします。甥っ子の照井ひなたくんと一緒に今日は天使場に行こうと思います。拍手。はい、ありがとうございます。今から用意して公園にくまちゃん大好きなワンちゃんドッグランに遊びに行こうと思います。よろしくお願いします。では今日も一日頑張っていきましょう。後で取らせてあげよう。はい、やってきました。天使場でございます。かわいい。タピオカゲット。写真撮ったのは。ひなたに聞いたってんで。タピオカをゲットしました。そうレインコート欲しかったんけどな、クマたちの。最近これネットで買った。クールなやつ。あ、一緒に遊んでる。かわいい。かわいいな、金使いな。Thank you。いくよ。やーいどん。